はい、どうも、アピグルメ案内の順です。今僕は山形県山形市に来ています。そして今回お邪魔するのは三ツ矢エストレ山形店さんです。はい、こちら山形駅のエスパルという商業施設の1階にあります。飲食店が何店舗か入っていますが、その中の一つになります。駅から歩いて15分ほどのところに本店さんもありますので、ぜひそちらもよろしくお願いします。最近暑いんでね、さっぱりあっさりしたものを食べたいなと思って、なんで、まあ、その三ツ矢さんで冷やしそばいただきたいと思います。僕ね、そういうのなかなか頼まないんで、こういう機会じゃないとすごく楽しみです。そしてハピグルメでは山形グルメをどんどん紹介していきますので、チャンネル登録してお待ちいただけると嬉しいです。すぐ行ってみましょう。はい、入店いたしました。とても落ち着いていてスタイリッシュな雰囲気ですね。席はカウンターテーブル合わせて全70席。三ツ矢さんというのはもともとそば、うどんの製造をやっていましたが、1928年にお店を始められたようで、90年以上続いているということになります。こちらのお店は2010年にオープンしました。メニューは温かいおそば、冷たいおそば、そして一品料理などがあります。今回は冷やし揚げなすおろしそばとカレーそばを注文しました。こちらは1日限定20食となってますので、お急ぎください。こちらが冷やし揚げなすおろしそばです。揚げなす、ししとう、大根おろし、刻んだ大葉が乗っています。そばには珍しくレンゲがついてますね。そば湯飲むときに使おうかな。めんつゆをかけていただきます。僕は最初に全部ドバーッとかけちゃいます。で、混ぜ混ぜして食べるんでしょうね、きっと。そばは細め、つゆはだしが効いており、さらっとした味わい、まろやかでマイルドな醤油の味が広がります。揚げたてのナスが美味しく、冷たいそばとも相性バッチリ。1年通して人気なようで、食べれば納得です。三ツ矢さんははじめ山形の太い田舎そばだったらしいのですが、2代目の店主さんが全国のそばを研究し、今の細いそばになったんだとか。なので山形のそばっていうわけでもないみたいですよ。こちらがカレーそば。カレーをそばの出汁で伸ばしており、鶏肉、椎茸、ネギと本格的な蕎麦屋さんのカレー蕎麦といった感じ。だしとカレーの香り、そしてこのとろみが食欲を刺激してくれます。カレーの風味や辛さは控えめで、とてもさらっとあっさりいただけるカレーそばに感じます。もちろんこちらも細麺で、麺一本一本がつゆを持ち上げてくれて、僕が大好きなカレーそばとなってます。ただちょっと辛みが足りないかなっていうことでちょっと足してます。うん、うまいうまいうまい。これ、鶏肉も美味しいんです。
最後に冷やしそばのそば湯で終わりにしたいと思います。いや、レンゲでそば湯飲むの初めてだな。うん、さらっとしてます。すごい雨降りそう。で、食べてきました。冷やし揚げなすそばはすごい人気の商品らしいんですけど、あのね、この時期には本当ぴったりで、すごいさっぱりでね、まあ、大根おろしと、まあ、揚げなすっていうことで、で冷たいおつゆをかけてっていうことなんで、あとカレーそばはカレーの感じはね、薄いかな、ちょっと多分片栗粉でとろみつけてるんだと思うんですけど、何でもそうか ちょっとカレーの感じは薄めで、ちょっとだけ辛い感じなんで、あの一味足したんですけど、なんか美味しい感じが伝わってないな。どっちもね、やっぱすごい美味しかったです。あのカレーの方もね、この暑い時に食べるからこそ美味しいみたいなね、まあエスパルというか、ね、駅、山形駅来た時はぜひ寄ってみてください。美味しそうと思ってもらえたら幸いです。今回もごちそうさまでした。